꼼꼼하게 서류를 확인하는 법무사. すいません、お待たせいたしました。では念のためいくつか確認をさせてください。 그들은 땅을 구매하기 위해 부동산 측에서 고용된 사람들이었는데 島崎健一様、ご本人でお間違いないですね。間違いありません。生年月日を教えていただけますか。昭和15年2月17日です。お願いします。辰です。辰年生まれの77歳。最後にもう一つだけ伺わせてください。 10억엔이라는 어마어마한 금액이 걸린 만큼 판매자의 신분을 확인하는 과정은 무엇보다 까다롭게 진행되어야만 했죠. お買い物をされるご自宅の近くのスーパーはどちらですか。これ以上何を確認することがあんねん。せっかくこちらの先生が島崎さん本人やって証明書作ってからあったのに、あんたの職業倫理どないなってんの。疑ったりしてええんかい。取引の安全性を担保するのが私の仕事です。社長、続けさせてください。 그렇게 판매자 측의 불친절한 태도에도 어떻게든 본인 확인 과정을 진행하려 했는데요. お聞かせください。疑ってるわけではありません。ただこれは私にとっても我が社にとっても社運をかけた大きな取引です。島崎様が島崎様ご本人であるということをどうか確認させてください。お願いします。 그때 大丈夫です、大丈夫ですよ。島崎さん今日朝からずっと緊張してました。すいません、お手洗いお借りしてもよろしいですか。もちろん。 하필 판매자의 건강이 좋지 않은 탓에 더 이상 본인 확인을 이어가기 어려운 지경이었는데 すいません。私は島崎健一です。昭和15年1940年2月17日生まれ、辰年77歳。買い物は家から駅へ向かうとピーコックがあるのですが、外苑西通りを渡ったところにあるライフへよく行きます。ライフの方が安いので。ありがとうございます。ではこちらの書類に署名と捺印をお願いいたします。踊ってからでええやろ。これ以上恥かかすな。 마침내 본인 확인을 마치고 거래를 마칠 수 있었죠. 島崎様、お願いします。お譲りいただいた土地は私どもが大切に使わせていただきますのでご安心ください。山下様、井上様、この度は本当にありがとうございました。 이제 그들은 구매한 토지에서 사업성 좋은 건물을 지어 승승장구하는 일만이 남았는데요. さこれいまいちだよな。こういうファミリー向けじゃなくて若い富裕層にリーチするようなさ。先ほどこれがその法務局から届きまして。 그런데 詐欺です。は？あの土地は売りに出されていなかったんです。あいつらは地面師だったんです。 생각도 못한 상황에 곧바로 경찰서를 찾아가게 됩니다. この中にその不動産管理人と仲介業者に似ている男はいますか。こいつです。早くこいつ捕まえてくださいよ。取引をする過程であったのは3人だけじゃないですよね。その中にこの男はいませんでしたか。いえ、いないと思います。こいつらも地面師なんですか。10億取り戻してくださいよ。俺の会社潰れちゃうよ。 하지만 경찰들로서도 그가 바라는 말을 해줄 수는 없었는데요. 地面師ってのはプロ中のプロが集まって行う集団詐欺なんですよ。奴らはありとあらゆる不動産取引に関する法律法令に精通してます。だからあなた方のような不動産のプロでもコロッと騙されてしまうんです。そいつらを全員捕まえないとこの事件は解決しないんですよ。今回銀行からグループの架空口座に振り込まれた10億円はすでに海外の口座に送られていました。そこからさらに別の国の口座やシャドーバンク、ネット上の仮想通貨などに換金するいわゆるマネーロンダリングというやつです。どうなるんですか。残念ながらお手上げです。 그렇게 한순간에 모든 걸 잃고 나락으로 떨어지게 됩니다. 경찰들의 말대로 지면서들은 이번 일을 처음부터 끝까지 철저하게 계획한 고도의 지능범들이었는데 駅から5分近くにガーデンプレイス目の前がウエスティンホテル 본래 소유주가 이번에 모습을 드러낼 수 없을 때 자신들이 대리인인 척 땅을 팔겠다는 헛소문을 퍼뜨리고 この土地が9億で手に入るなら適正どころか破格かと思われます。だよな。社長、すぐに先方と連絡を取ってください。 타깃이 미끼를 물면 일부러 태도를 바꿔 상대를 초조하게 만들었는데 失礼ですけどお宅上場もしとらんでしょう。国西さんとしてもね、テレビで CM とかやってる名のある会社の方を信用しよるでしょうね。10億。はい。10億出しましょう。
ほな来週にでも売買契約結びましょうか。 심지어 정말로 집을 파는 사람들인 척 직접 땅을 구경시켜주기도 했죠. 家屋の中を拝見させていただきたいのですが。それにどうせ取り壊すんやから家の中見てもしゃあないんちゃいますの。解体業者に現状を伝えたと。解体業者と取り壊しの費用こっちで持たせてもらいたいんですわ。島崎さんも解体はわしらんとこに任せる言うてくれてますけどな。こないに広い土地やのに市場価格よりだいぶ下げてる分正直儲けが。市場価格よりも安く提示した理由を相手に悟らせ逆に信憑性を持たせる 뿐만 아니라 해커의 도움을 받아 위조 서류를 작성하기까지 했는데요. 印鑑証明登記事項証明書固定資産税課税明細書 면허증에 심어두는 마이크로칩까지 위조하는 치밀함을 보여주었죠. いい仕事ですねありがとうございます 그리고 돈이 절실한 밑바닥 인생을 사는 사람을 고용해 집주인 역할을 연기하는 배우를 고용했는데 島崎健一です。生まれは東京都渋谷区。あかんあかん聞かれてもないことそんなペラペラしゃべんな。 본인 확인을 하는 과정에 생긴 위기 상황에도 전부 그들이 발빠르게 대처한 것이었습니다. 大丈夫です大丈夫ですよ島崎さん今日朝からずっと緊張してましたどうすんだよ行きましたどうしました今から私が言うことを復唱してください。私は島崎健一です。私は島崎健一です。2月17日生まれ。77歳。 77歳。年です。辰年。買い物は家から駅へ向かうとピーコックがあるのですが外苑西通りを渡ったところにあるライフによく行きます。ライフへよく行きます。ライフの方が安いので 그렇게 철저하게 상대를 농락해 얻어낸 승리를 자축하며 한순간에 10억엔이라는 거금을 얻게 되는데요. 皆さんにはいつも通り海外で洗浄してから振り込みますのでもうしばらく時間をください。匠さんが同じく1億5000、玲子さんが8000万、竹下さんが2億であんたが4億2000か。ギャラの配分は最初に決めましたよね。 하지만 그만한 돈을 벌고도 만족할 생각이 없었죠. 次はどないすんの。もっと大きな山を狙いませんか。 팀의 리더인 해리스는 사기 행각을 단순히 돈벌이뿐만이 아니라 스릴을 즐길 수 있는 유흥거리쯤으로 생각하고 있었는데 誰もがおじけづいて二の足を踏むような難攻不落の山を落としてこそ死人がゴロゴロ出るような山です。死人が出そうな山があるぜ。 그곳은 버려진 건물 같은 곳이 아닌 멀쩡히 운영 중인 절이 있는 곳이었는데요. 寺の土地は一部でさ。ほな寺を残してあとは売れるんか。そういう市場価格は100億はいくかもな。100億罠を仕掛ければ必ず寄ってきますよ獲物は。 그렇게 100억엔이라는 어마어마한 규모의 사기극을 펼치기로 합니다. で今回狙うのが寺に隣接する3200平米の土地。 문제는 땅의 소유주인 카와이는 남편이 바람나 도망친 이후 절의 비구니가 되어 하루 종일 절에만 틀어박혀 있다는 것인데 寺の中で過ごしてる。なるほど。所有者が常に住居にいるとなると難しいですね。それに砂浜ちゃん土地は絶対売らへん言うてるんやろ。とりあえず張り込んでみますか玲子さんはこの方のキャスティングをお願いします。ちょっと待ってよ髪剃るってことだよね。そらそうや。続けるなら準備金くれよ。この前渡しましたよね。ここまで調べんのに全部誓っちまったよ。わかりました。 문제는 작업의 난이도가 어렵다는 것만은 아니었죠. 어쨌든 카와이를 절 밖으로 빼내기 위한 작전을 세우기 위해 한동안 그녀를 감시하기로 했는데요. 誰か出てきました。お、やっぱりこれアマちゃんじゃないですかね。匠さん。あらお前も行けよな。 그녀가 가발까지 써가며 향한 곳은 어떤 호텔이었죠. 그래서 일부러 옆방을 빌려 도청을 시작했는데 なんか聞こえます？ 황당하게도 그녀가 호텔을 찾은 이유는 바로 오랫동안 쌓인 욕망을 해소하기 위함이었습니다. 그 장면을 몰래 촬영해 어떻게든 이용할 방법을 찾아보기로 했는데요. 一人だけ気になる人物がいますこの男ですなんやこいつ参加せへんのかいな。店のナンバーワンホストで名前は変えてそらあれやろ簡単に抱かへんことで値打ちこいとるんやろ。彼を利用すれば
河合を外に連れ出すことができるかもしれないと。 그런 와중에 타케시타는 계속해서 선을 넘기 시작했죠. 今回の俺の取り分30億にしてくれよ。100億儲けたら30億ぐらいいいじゃねえかね。こらなめんじゃねえぞこれ野郎。払わねえなら俺はこの山から手引くぞ。じゃあやめえや。 어쨌든 그들은 계속해서 계획을 짜기 시작했는데 後藤さん、ターゲットの方は 그러다 인맥을 통해 부동산 관련 대기업에서 땅을 찾고 있다는 정보를 듣게 되는데요. 数十億規模の開発が急に中止になって大概の土地を探してるらしいで。石油って超大手じゃん。でもハウスメーカーってイメージだけどね。今は住宅だけやのうてマンションやビル、まあしかしあかんやろな。大手になればなるほど社内の審査はきついし。面白いですね。 해리스는 그들을 상대로 사기를 치기로 마음먹게 됩니다. 大きい餌と大きい罠には大きい獲物がかかってきます。 그리고 다음 날 타쿠미는 지금껏 위조 서류 제작을 도와준 해커를 찾아갔는데 今日はどうしたの？いや実はさホストになろうと思って。てか潜入かなんかなんでしょ？まあそんなとこでさ、その頼み事があるんだけど、特殊メイクっていうのああいうのできるかな。 그렇게 새로운 신분을 가진 채 호스트에 지원하게 되는데요. やっぱり年齢ですか。まあそれはあるんだけど。だけどなんでよりによってホストなの。楓さんに憧れて、俺こんななんで楽しい人生なんか全く縁がなくて。はい、しんしんさん。なんかこの人お前に憧れてホストになりたいんだって。何その顔。何でもやります。お願いします。 그 흉측한 외모에 어떤 경쟁심도 품지 않을 수 있었던 카에데는 자비심을 베풀어 주기로 합니다. だってどう見たって人生終わってんじゃん。そんなやつが何でもするっつってんだよ。よく働くぜ。よろしく。 그렇게 한동안 카에데의 부하가 되어 온갖 심부름을 맡게 되는데 それうまいじゃん。前にドライバーの仕事やってたんです。いるいる。マジで。2つ先左曲がって。 대리운전까지 해가며 어딘가로 배웅해주게 되는데요. 2時間ぐらいかかるからこれでなんか食ってる。チアジプラ。はい。待ってんの。入って。失礼します。수상함에 그가 향한 곳이 어딘지를 조사하게 됩니다. わかりましたよ、さっきのエンジェルエージェンシー。要は風俗の斡旋っすね。風俗だけじゃなくて家出娘引っ掛けて売りの斡旋もやってるっぽいっすね。 카에데가 가지고 있던 추악한 비밀을 알아내게 되는데 なんでやけどした？家が火事になりまして。なんで？タバコの不始末です。 사실 농담처럼 한 말과 달리 그의 집에 불이 난 건 사실이었는데요. 8年前俺は実家の火事で母親と妻そして幼い息子を失った。火事の原因は父親の放火だった。 부동산을 운영하던 아버지는 지면사에게 사기당한 뒤 극단적인 선택을 시도하게 된 것이었습니다. だが母と妻息子の命を奪ったのは父だけじゃない。 그렇게 모든 걸 잃은 뒤 일도 관두고 운전수 역할을 하며 생계를 유지했는데 ドライバー募集のネット広告に引き寄せられるように高級デリヘル場の送迎をしていた。 그러다 생각도 못한 상황을 겪게 되죠. 事情を話しますと、今日は少しだけ冒険してみたくなりまして。ああ、死んでると思いますよ。彼女が100万払えばそれを試してもいいと。これを持って何も見なかったことにして帰りませんか。 태평하게 사건을 못 본 채 해달라는 말을 무시하고 구급법을 실행하게 되는데요. 그 모습이 해리슨의 관심을 끌게 되는데 待ってください。人を殺したことがあるんじゃないですか。何か困ったことがあったら連絡してください。 그렇게 가족을 속인 사기꾼을 잡기 위해 그와 함께 지금까지 지면사 일을 하게 된 것이었습니다. 한편 고토는 인맥으로부터 이번 타깃인 세키오에 대한 정보를 얻어내고 있었는데요. まあ普通に考えたらどこのデベロッパーも食いつくでしょうな、あんな一等地。けどいかんせん土地が広すぎてどこも審査や社内決済までは1年以上はかかるんじゃないですか。まあでも社長案件に持ってったら早々に決まるかもしれませんね、石油は。 현재 파벌 정치가 심한 세키오와의 계약을 손쉽게 따내기 위해서라면 사장 라인의 직원을 타깃으로 삼아야 한다는 뜻이었죠. 青柳ね、彼は社長派です。安倍川に育てられて今の開発本部長のポストまで上がってきた。ほな青柳をつっついて社長をけしかければ
社内決済は早まるかもしれませんね。でもまあ石油も業界の最大手の一つだ。あんなマイク・ホームズみたいなポットでの会社をはめるようにはいかないってことだよ。石油王が信用しそうな会社を私が紹介するんで、中間業者として間に入ってもらって、そこから石油王に話を持ち込んでもらうってのは、私はその紹介料だけいただきますよ。 그들로서는 나쁘지만은 않은 제안이었는데 その会社から石油に情報を与えて間に入ってもらい、我々は河合夏美の資産管理人という線で間接的に介入する。林への紹介料はどうする？3000万よこせ言ってるけど。用意しましょ昨日はどうも。ああ。でな、例の件お願いするわ。で、なんちゅうとこや。アビルホールディングス。ああ。そりゃええわ。相談や。匠君、資料一式頼むわ。本当に信頼できる会社なんでしょうか？そこに相談役って出てない？名字はちゃうけど夫が自民党議員らしいで。 정치인이 속해 있는 기업이라 중개 역할로는 신뢰할 수 있는 업체였죠. う。石油社員のようなエリートは権威に弱いですからね。で、なりすましの方はどないなってんの？ストックしていたキャスティングのネタが切れて探しに行ってます。かかればええけどな。後藤さんはアビルホールディングスに接触。仲介業者として一度アビルに100億で売り渡し、その後石油に110億前後で転売するという線で進めてください。交渉が進めば河合本人との面接を求めてくると思いますが、契約が大詰めまで来たら一度だけさせましょう。その時は匠さん分かってますよね？河合夏美を外に連れ出しておく。彼は使えそうですか？大丈夫です。 어느새 제법 케이타와 신뢰를 쌓은 타쿠미는 여느 때처럼 그의 대리운전을 해주었는데요. 今入りました。お願いします。 추잡한 범죄를 저지르기 직전에 붙잡아 협박하기 시작했는데 楓さん、そんな大したお願いをしたいわけじゃないんですよ。 이제 카에데를 이용해 거래 때 카와이를 빼돌릴 수 있는 작전을 사용할 수 있게 됩니다. 追い詰められた時の人間の表情は素晴らしいですね。このまま手を離された時の表情も見たいぐらいですが。ダイ・ハードという映画を覚えていますか？映画の最後、強盗グループのリーダーハンスがビルから落ちるシーン、スタッフが3、2、1、GO で手を離すと説明していたのに、実際は1で手を離した。だから驚嘆と恐怖がミックスしたリアルで素晴らしい表情が撮れたそうですよ。 그는 사기에 대한 것뿐만 아니라 사람의 죽음에도 특이한 취향을 가지고 있었죠. 後藤さんはアビルホールディングスとコンタクトが取れたそうです。そろそろ石油にも情報が伝わるはずなので、なりすまし役は急いだ方がいいかもしれませんね。そうですね。それと竹下さんは？このところ連絡はありませんね。 그리고 며칠 후 그들은 마침내 아비루 홀딩스를 통해 세키오와의 약속을 잡아내는 데 성공하게 되는데요. 匠君決まったで。石油との面会11月8日午後3時。場所はアビルのとこや。玲子さんからもなりすまし候補の写真が届きました。 레이코가 선택한 배우는 빚이 있을 뿐만 아니라 난치병에 걸린 아들을 위해 뭐든지 할 수 있는 인물이었습니다. 匠さん、いかがですか？一度面接することが前提ですが、直感でいけると思います。とりあえず来週の石油との面会には連れて行かんでええな。はい。偽造パスポートと免許証はこの写真を加工すれば大丈夫だと思います。その時に頭は大丈夫なのか？それんの？それは大丈夫。長年の苦労のせいで脱毛症なのよ。まだなりすましのことは話していないんですよね。2、3日のうちに話すわよ。お願いします。 그리고 그날 밤 해리스는 아비루 홀딩스와 중개해준 하야시에게 연락했는데 やっぱりあんたか、裏で書いてたのは。この度は素晴らしいパートナーをご紹介いただきありがとうございます。お休みください。 그는 그대로 암살자들의 손에 비참한 최후를 맞이하게 되고 해리스는 그 모든 광경을 지켜보며 새로운 종류의 즐거움을 느끼고 있었죠. 그리고 경찰들이 이 사건을 수사하게 되는데요. 殺しで間違いないの？ええ、今司法解剖に回してますけど考察ですね。ええ、ちょっと見ていいか。Gアヒル。 사실 그는 마이크 홈스 사건 때부터 줄곧 해리슨을 쫓고 있었는데 この G っていうのが後藤だと。そいつらが新たにどっかの土地を狙ってるとしたら、まあ。じゃあタツさんはこの地上げ屋が何らか絡んでるって思ってるんですか？以前ハリソンたちを追い詰めた事件にもこいつが間接的に関係してた。じゃあアヒルっていうのは？わからん。アヒル、
動産広島にアヒル不動産っていうのがあります。一軒家専門の。まあそれは関係ないだろうな。 그렇게 하루 종일 아이루가 무슨 뜻인지 고민하며 시간을 보내게 됩니다. 아비. 이 사실을 알아내자마자 곧바로 아비루 홀딩스 본사 앞에서 며칠이고 잠복하기 시작했는데요. 마침내 그토록 찾아다녔던 지면사 일당을 발견하게 되는데 じゃあ足場いてる場合ちゃうやろ。行かへんのか。少し待たせましょう。主導権はこちらにあるんですからじらすくらいがちょうどいいですよ。匠君もだんだんハリソンに似てきたな。そうですか。 그러다 뜻밖의 이야기까지 들을 수 있었죠. 地上げ屋の林が死んだん知ってる？そうなんですか。それっていつですか？先週アビルを紹介してもろて紹介料渡した次の日や。俺はハリソンがやっと思てる。もちろん直接ちゃうよ。誰か使うたんやろ。前回の恵比寿の件でもあのじいさん変な死に方してるし、あれも多分そうやで。匠君もハリソンには気ぃつけ。見つかりました。はい。辻元の名字はありませんが、多分これです。 그의 파트너인 쿠라모치는 따로 타쿠미를 찾기 위해 우선 가족의 무덤을 찾아낸 것인데요. 와갔다. 그런데 ハリソン山中です。さすがですね。もうそこまでたどり着くとは。私たちもこれから大事なセレモニーが始まるので邪魔をされては困ります。 무슨 일인지 해리슨이 그의 존재를 알아차리고 있었죠. 그대로 붙잡힌 타츠는 자신의 운명을 짐작하게 되는데요. 最後に自分の銃で撃たれると思ってなかったよ。いいえ、殺されるんだろ。警察は身内が殺されると異常にヒステリックになりますからね。あそこから飛び降りるんですよ。自殺するんです、島村さんは。 해리슨은 그가 생각했던 것보다 훨씬 더 끔찍한 인물이었는데 あなたが飛び降りなければ今すぐにご家族全員を殺して家を焼きます。 하는 수 없이 꼼짝도 못하고 당할 위기에 처하게 됩니다. 죽음의 공포 앞에서 끝내 뛰어내리지 못하는 그에게 해리슨이 어떤 제안을 하게 되는데요. そのまま目をつむってください。私が体を押してあげますよ。そうですね。3、2、1。ご家族のためにも。では、3。 기어이 꼭 보고 싶었던 광경을 직접 보는 것에 성공하게 됩니다. 그 시각 타쿠미는 세키오와 미팅 자리를 가지고 있었는데 私どもも何度か現地に赴いて拝見させていただきましたが、いやもう本当に素晴らしい土地だなと。アビル様からお聞き及びかと思いますが、我々はすでに河合様と本物件についてアビルホールディングス様と売買契約を交わしております。はい。こちらがその売買契約書になります。ご確認ください。 땅 주인인 카와이의 요구라는 이유로 최대한 빠르게 계약을 진행하겠다며 상대 측을 압박했는데요. 土地の購入金額の方なんですが、どれぐらいをお考えになってらっしゃるのでしょうか。売り主様からは常識的な範囲でと私どもに一任してくださいました。140億円です。 터무니없는 액수를 불러놓고도 여유롭게 굴며 그들을 초조하게 만들었죠. まあ土地が土地だけにその金額でも買おうと思われるところはあると思います。ですが今回は河合様のご好意もありますので120億円でいかがでしょう。 하지만 아무리 대기업이라 해도 120억은 너무 큰 금액일 수밖에 없었는데 114億でいかがでしょうか。118億、それ以下は難しいですよね。ギリギリやな。わかりました。ではお互い痛み分けで112億。さらにこの建物の解体費用はこちらで持ちます。 당연히 순순히 호의를 베풀어주려는 목적은 아니었는데요. ただし条件がございます。河合様は売却を急がれています。購入申込書を明日中にご提出ください。その上で2週間以内に契約と支払いを同時に行わせてください。どこの会社でも無理ですよ。そんな早急に社内の決済承知いたしました。 그들도 한 가지 조건을 내걸며 제안을 수락하기로 합니다. しかしこちらにも条件があります。直ちに売り主様河合様と合わせてください。加えて河合様立ち会いのもと物件及びご自宅である公安時代を案内していただきたい。では早速河合様に相談させていただきます。ではこちらもさらに条件がございます。河合様との面会は御社の社内決済を済ませてからとさせてください。以上です。
하지만 기업 입장에서 2주라는 시간은 터무니없을 정도로 짧은 시간이었는데 まずこの中間業者のアビルホールディングスってのが怪しい。過去にうちとの取引もないし、不動産部門はあるにはあるが、元はアパレルで成り上がった会社だ。信用調査では問題なかった。それにこのアビルの相談役には自民党田臥議員の妻もいる。地主と会ってないってどういうことだ。書いてある通りだ。体調不良で来られなかったんだよ。詐欺の可能性はないのか。 합리적인 의심이었지만 아오야기에겐 그저 우스운 이야기일 뿐이었죠. この前も恵比寿でマンションデベロッパーがやられたろ。こっちの規模が違う。これは100億超えの超大型物件だぞ。さっきも言ったろ。もう社長が乗り気になってるんだよ。邪魔するな。 한편 쿠라모치는 파트너의 죽음에 찜찜함을 느끼고 있었는데요. 大変ぶしつけなことをお伺いしてもよろしいでしょうか。本当に自殺だと思われますか。わかりません。それはなぜですか。これご覧になりました。なんていうか、あの人が書いた文章とは思えないんです。ごめんなさい。ちゃんと説明できなくて。 그러다 그녀에게 뜻밖의 이야기를 들을 수 있었습니다. あの人仕事の話は全然しなかったんですけど、一つだけことづけされていたことがあったんですよ。もし自分が事件絡みで何か不審な死に方をするようなことがあった時は連絡してほしい人がいるって。 명함의 주인은 과거 타츠에게 목숨을 구원받은 적 있는 뒷세계의 정보원이었는데 そうですか。亡くなりましたか。まあでも奥さんやあなたのおっしゃるように自殺なんてせんですよ。タツさんはおそらく脅されて飛び降りたんでしょう。 은인의 수상한 죽음에 대한 원한을 갚기 위해서라면 무엇이든 할 준비가 되어 있었죠. 何をしたらいいですか。何でもやりますよ。で僕がやれることは情報を集めることだけですけどね。タツさんが最後に追ってた事件のことを全部話してください。タツさんはハリソン山中という男を追っていました。 오랫동안 정보원 노릇을 해왔던 그는 금세 새로운 정보를 가져오게 되는데요. ああ、見つかりましたよ。素性が分かっている辻本匠周りから調べてみたんですが、例の辻本親子を引っ掛けた詐欺師が見つかりました。事件当時は西谷と名乗ってましたが、本名は佐伯一馬います。辻本親子の事件の後、揉め事を起こしてこの偽造パスポートでマニラに逃亡してます。マニラに知り合いの半グレがおるんで、そいつ使ってもうちょっと調べてみます。そいつも人を殺して逃げてるんですけどね。 그 정보를 얻은 쿠라모치는 곧바로 행동에 나서게 되는데 辻本匠さんですね。奥様と息子さんの命日にはここに来るんですね。どちら様でしょうか。警察です。半年前恵比寿の土地をめぐって10億円が騙し取られる詐欺事件がありました。あなたはその時井上秀夫という架空のコンサルタントを名乗り、偽の所有者を使って不動産会社から金を騙し取った。あなたは地面師です。何を言ってるのかちょっともういいですか。失礼します。 모른 척하고 넘어가려는 그를 순순히 놓아줄 생각이 없었죠. ハリソン山中、あなたはハリソン山中と組んで地面師をやっている。そして今また新たな詐欺を仕掛けようとしている。なぜですか。地面師詐欺が原因で家族を亡くしたのに、同じ地面師になればまだ捕まってないその犯人に出会って復讐ができると思ってるんじゃないですか。待ってください。 그녀는 어떻게든 답을 알아내려 했는데요. 辻本さん、これ以上先に行くとあなたも誰かを地獄に叩き落とすことになりますよ。 사실 몸을 던졌던 이유는 단순히 그의 차에 GPS를 붙이기 위함이었습니다. 그리고 타쿠미는 혼란스러운 마음을 뒤로하고 동료들에게 돌아갔는데 お疲れ様です。すいませんお待たせして。ごめん匠くん。どうかしました。なりすましの谷口さんがねダメになっちゃったのよ。息子さんがね亡くなっちゃったのよ今朝。それじゃその来られない。 상황이 걷잡을 수 없이 꼬이자 해리스는 최후의 수단을 사용하기로 했는데요. レイコさん、あなたが河合夏美のなりすましになってください。見てなくもないですね。特に目とか。そらそれしかないやろ。嫌だ。絶対に嫌できない。髪なんてまた生えてくるんやからええやろ。いや、大体そんなとこ出て行って後で詐欺って分かったら真っ先に捕まるじゃん。ほらなりすましは生贄みたいなもんやからな。ふざけんなよ。殺すよマジで。 계속해서 비협조적으로 구는 그녀를 말로만 설득할 생각은 없었죠. 殺す？あなたは実際に人を殺したことがあるんですか？やっていただけるならボーナスとしてギャラに1億足しましょう。やります。ということで 그렇게 거래의 날이 되고 작전대로 케이타가 카와이를 데리고 도쿄를 떠나게 되는데 どうするのこれから。ああ、向ちらさんだけど。楓さんですか？はい。お疲れ様です。こちらでアテンドさせていただくもんです。朝からすみません。ちょっと先ほど東京から連絡ありまして、
これ人目につかないところでこれ中のもの渡してほしいとのことで 그는 여행비를 지원해주겠다며 인적이 드문 곳으로 이끌었는데요. てかこっちまで結構暑いっすか？ああそうですね聞いてると思うけど俺マジでこっちの土地から 그런데 무슨 일인지 타케시타는 그들의 작전을 망가뜨리지 못해 안달이라도 난 것처럼 굴었죠. あんたの彼氏死んだよあんたもこうなりたくなかったら今から俺の言うことよく聞けよ俺で東京戻れあと20分で出発だ今ならギリギリ間に合う 결국 해리슨에게 붙잡혀 배신의 대가를 치르게 되는데요. せっかくここまで登ってきた山の頂上が見えかけたのになぜ突然仲間のロープを切るようなことをしたのですか？そんなこと一度も思ったことねえだろ私にとって皆さんは大事な仲間ですよ。最初から払うつもりもねえのに石油から金が入ったらすぐに俺を殺すつもりだったんだろだからその前に計画を潰した逆にお前を殺そうと思ったんだよ 타케시타는 처음부터 그가 어떤 인물인지를 알고 있었는데 お前はそれを見越してずっと俺をつけてた 그 모습에 이번만큼은 해리슨도 분노가 일어날 수밖에 없었습니다. 그렇게 배신자를 잔인하게 해치운 뒤 타쿠미에게도 소식을 전해주게 되는데요. 想定外の事態が起きました。河合夏美が沖縄から東京へ戻りました。説明している時間はありません。那覇発10時5分の便で羽田には12時10分着。ちょうど我々が寺にいる時間です。河合本人と鉢合わせにならないようにしてください。ちょっと待ってください。なんでこんなことになってるんですか？説明している時間はありません。12時45分までに済ませてください。アドリブで。 결국 그들의 작전이 예정보다 더욱 조급해질 수밖에 없었는데 河合夏美が東京に戻ってきます。はあ？公安寺で鉢合わせる可能性があります。本人確認の後、物件の下見と公安寺内に案内。ここまでがセットで石油との契約の条件になってます。なんで河合は急に戻ってくるんや。じゃあ時間を早めてもらえば。今の段階でこちらがこれ以上不審な動きを見せるのは危険です。 하는 수 없이 제 시간에 만나 곧바로 본인 확인 절차를 밟기로 합니다. いくつか質問をさせていただきます。生年月日をお聞かせください。昭和51年7月3日です。 그러면서도 오로치를 통해 카와이를 감시하고 있었는데요. 匠さん、河合が出てきました。早くないですか？住所をお聞かせください。さらっちゃいますか？お願いします。了解っす。は辰年です。開けろ！出してください。 그의 멍청함은 굉장히 단순한 작업조차 맡길 수 없을 정도로 심각했죠. すいません、逃げられました。タクシーですぐに追います。では最後の質問です。河合様が僧侶として勤められ、またご自宅でもある高安寺が創建された年はいつですか？ 그것은 미리 공부한 질문에 포함되지 않은 내용이었는데 お寺が建てられた年でございます。もうええでしょうそんないくら本人がで細かい年月まで覚えてませんよ。いやしかしですね、確認をさせていただかないと。ほなあんた石油ハウスがいつできたか知ってますか？ 하지만 아오야기는 이 상황을 가벼이 넘길 생각이 없었는데요. 1963年10月です。1636年寛永13年です。そろそろよろしいでしょうか？問題ございません。ご本人様確認は以上とさせていただきます。ありがとうございました。 사실 이 모든 건 타쿠미가 남몰래 정보를 알려준 것이었죠. ありがとうね、タクミ君。とりあえず物件の下見を早めに済ませて寺に行きましょう。 이제 남은 건 매물 답사를 마치는 것이었는데 すごいですね。匠さん、やばいっす。高速降りました。 결국 오로치는 마지막까지 제대로 된 역할을 수행하지 못하게 됩니다. 이렇게 된 이상 어떻게든 카와이가 오기 전까지 저들을 돌려보내야만 했는데요. さあもうええでしょう。河合さん体調悪いんやしお寺の見学はやめにして石油に向かうってのは。 하지만 그들로서도 입장을 바꿀 생각은 없었는데 ぜひ拝見させてください。河合様が先祖代々守られてきた大切な土地をお分けいただくのですから、その後本土を拝見せずに契約を済ませてしまったら罰が当たります。こう見えて我々の仕事は信心を重んじるんですよ。 하는 수 없이 그들과 함께 절까지 향하게 됩니다. どうでもええやろそんな。何でも重要文化財に指定された仏像があると聞きました。拝見させていただけますか？ええ。 그런데 どうかしましたか？あ、え、
다행히 그들은 단순히 공양을 드리러 온 손님들이었죠. 大丈夫ですか？ 하지만 아직 완전히 안도할 수는 없었는데요. さあもうええでしょいえ、最後に一つだけ確認したいことがあります。先週私宛てに届いたものです。差出人は河合夏美様となっております。中をご覧ください。この土地を売る気はない。この取引は全て事実無根のデタラメであり、我々は騙されていると。 편지에는 이 거래가 사기이며 세키오가 속고 있다는 내용이 적혀 있었죠. 土地の情報を知った他社が妨害工作を企てた可能性もあります。失礼やろがい。なんで河合さんがこんな。黙れ！こっちも110億がかかってんだよ。 그러자 레이코가 뜻밖의 반응을 보이게 되는데 すいません、私は嘘をついておりました。あちらは重要文化財ではありません。こちらへどうぞ。こちらが本当の重要文化財です。ご地如来でございます。あとこれも覚えておいてください。先祖代々守り続けてきた私たちの土地を譲る大切なお方と思ってお見せしました。 불심이 깊은 그들의 성향을 자극하며 진심을 호소한 것인데요. 決して私が書いたものではございません。大変失礼いたしました。仏に誓って。ありがとうございます。ありがとうございます。 다행히 이 작전은 잘 먹혀들게 됩니다. では皆さん参りましょう。 그렇게 타쿠미 일행은 무사히 110억짜리 거래를 마치게 되는데 お疲れ様でした。素晴らしい仕事でしたね、匠さん。こちらは一度海外に送金して洗浄します。それは竹下さんの仕事では。いえ、私がやります。これのせいですよね。河合夏美が急に沖縄から戻ってきたのは竹下さんですか。目的まであと一歩という時に足を引っ張るのは敵ではなく必ず味方です。 그제야 해리슨이 바랐던 스릴이 무엇인지를 이해할 수 있었죠. 死人がゴロゴロ出るような大きな山ですか。死人がゴロゴロ出るような山です。 그렇게 집으로 돌아와 세탁된 돈이 들어오기를 기다리게 되는데요. 開けていただけませんか。先日墓地であった警視庁の倉持です。ではそのままで聞いてください。 그녀는 과거 타쿠미의 집안을 망가뜨렸던 사기꾼에 대한 정보를 가르쳐주게 됩니다. 西谷という名前は偽名で本名は佐伯一馬と言います。現在はフィリピンのマニラに逃亡しています。 그는 누군가에게 목숨을 위협받는다는 이유로 해외로 피신해 있었고 その佐伯を殺そうとしたのがハリソン山中です。辻本親子を騙した詐欺事件はハリソンが仕組んだものだったんですよ。その取り分で揉めてハリソンは佐伯を殺そうとした。 놀랍게도 해리스는 사기꾼과 같은 팀이었으면서 자신의 쾌락을 위해 동료를 처리하려 한 것인데 ゲーム感覚で地面下げやって終わったら仲間やなりすましを殺す。 생각도 못한 정보에 충격에 빠지게 되는데요. ハリソンは最初から辻本さんのことを知っていて地面師になることを誘ったんじゃないですか。辻本さんの家族をめちゃくちゃにしたのはハリソンなんですよ。ハリソンはあなたを殺すつもりだと思います。その写真と私の名刺を置いていきます。 정말로 해리슨이 자신의 인생을 망가뜨린 원인이었다는 것을 알게 되자 패닉에 휩싸일 수밖에 없었죠. 그로부터 며칠 후 간신히 이성을 되찾은 타쿠미는 홀로 해리슨을 만나러 갔는데 出発されるんですか。 ええ。 섣불리 정보를 믿기 전에 마지막으로 직접 확인을 해보기로 했는데요. 後藤さんと玲子さんはお二人は今回で最後にしたいというご意向を示されました。竹下さんみたいになるんですか。何かを得るには何かを失うのが常ですから。 하지만 돌아온 답변은 의심에 대한 확신을 심어줄 뿐이었습니다. そうやって仲間やなりすましを殺してきたのか。俺の家族も。ご存知でしたか。 정체를 들키자 그는 뻔뻔하게 나왔는데 でも匠さんのご家族に関しては私は関係ありませんよ。お父様が勝手にやったことですよね。あんたが殺したも当然だ。私が匠さんを地面師に誘ったのは本当に偶然なんですよ。人を殺したことがあるんじゃないですか。あの時私は直感したんです。この男は私と同じ種類の人間だと。匠さんにとって苦渋の選択だったかもしれませんが、なるべくして地面師になったんです。でもどうですか。私と組んでいくつもの詐欺を仕掛けエクスタシーを感じるようになっていたんじゃないですか。
그동안의 믿음이 한순간에 배신당한 타쿠미는 이제 오랜 악연을 끝낼 마음밖에 남지 않게 되죠. 俺は地面師じゃない。永井さんに作らせたんですか。あんたを殺して俺は自首する。 그런데 놀랍게도 오로치는 사고에서도 살아남아 있던 것인데요. 合格ですか。ええ、少し前に彼から相談を受けましてね。地面師になりたいと。匠さん、ごめんね。 그는 처음부터 이번 작전에 참가한 모든 동료를 살려둘 생각이 없었죠. こんな低能の猿が地面師になれるはずないでしょ。 결국 비참한 순간을 맞이할 위기에 처하고 마는데 그때 ハリさん、山中、手を挙げなさい。 그는 죽음을 앞둔 순간에도 태연하게 그녀를 도발했죠. あの刑事さんなら撃ってますよ。 다행히 그들은 목숨만큼은 건질 수 있었는데요. 一つ聞かせてもらってもいいですか。地面師をやっていた5年間、どんなお気持ちだったんですか。 복수 외에는 아무것도 남지 않게 된 타쿠미는 도저히 살고자 하는 의지를 찾을 수 없었는데 地面師の仕事は嘘を作り上げることです。辻本匠という自分の現実から逃げて嘘の世界を生きたかったのかもしれません。 지면사 일을 할 때만큼은 그런 비참한 현실을 잠시나마 잊고 살아갈 수 있었던 것이죠. やり続けてるうちにどこかでのめり込んでいったことは否定できません。仕事じゃないですよ。犯罪です。はい。 지금까지 도쿄 사기꾼들이었습니다. ハリソンの行方は